10代のドライバーが2人、ポールポジションのカーナンバー1番山中と、そしてちょうど真ん中あたりですね、6番グリッド、カーナンバー11番の中田雅也が18歳、この2人以上はですね、皆さんスーパー SS 世代30歳以上のお兄様となっております。最終コーナーから立ち上がってきます。スタートは切られました。スタート、山中修馬いいスタートを切っていきました。2番手西真美がついていきましたね。2番手西真美がついていきました。小田原は若干トロップしたかどうか、3番手4番手争いとなっていますが、3番手に角が上がってきています。3番手に角和彦、4番手に幼い、5番手に中田というオーダーで第一集団は5台です。現在ヘリポートを通過しています。6番手にカーナンバー2番のドライバー、これは西宮ですね、上がってきています。8番手スタートから6番手に上がってきていますが、こちらの方が第2集団のトップとなっています。さあ、トップの山中修馬が頭一つ抜け出しました。2番手西宮、3番手の4番手に幼いがインサイドを狙っている。1コーナーどうだ、幼いインサイド飛び込んで3番手に浮上、そのまま2コーナーも変わらないか、どうでしょう、横並びにはなりましたが、2番手は島見、3番手に幼いが浮上しております。そしてさらには S 字のところで幼い2番手に上がりました。これは若干慣れてない感の島見がラインを外してしまったか、サクッと幼いが入ってきました。4番手に津野、5番手に中田です。中田は8コーナーあたりで狙っているか、今飛び込んだ中田4番手に浮上、5番手に津野、最終コーナーで戻したい、インバードラインを入っていきます。序盤からかなり激しくなっている4番手5番手争いです。大阪まで行きました。中田は1コーナー、なんとか西宮のインバーをキープしましたが、立ち上がりはどうでしょうか。トップ山中はもう独走態勢、幼い、そして島見、津野、さらにその後ろには中田、西宮と続きまして、第一集団と第二集団の境目がなくなりました。西宮の後ろには平松が上がっているでしょうか。最終コーナー手前、さあ3番手4番手あたりがぐっと近づいておりますが、ここは入れ替わりはありません。スタート直後はかなり順位の方が入れ替わっていきましたが、さあどうだ、今バトルをしていますが、2コーナーのところですね、5番手争いをしておりましたが、こちらの方はちょっと、そしてその前では3番手4番手争い、角が今3コーナーで前に出てきました。角和彦3番手に浮上、4番手西真美、5番手には中田、6番手西宮と、こちらの方は先ほどからバトルはしているんですが入れ替わりはありません。さらに平松、真由美、山内、斉藤、荻野と続いていまして、4番手スタートの荻野、現在最後尾ということで、ちょっとマシンのセットが崩れちゃったのか、トラックがあったのかといったような状況です。4周終了、5周目です。予選ヒートは12周のヤマハ SS、 これで3分の1が終わったことになります。トップはカーナンバー1番最年少山中修馬、2番手には幼い雅人と、こちらの方は SL でも大ベテランです。3番手角和彦は地方戦などで頭角を現しているドライバーですね。今シーズンの全日本経済地方戦 FP3 でも優勝を飾っています。めったにこの東で開催されることはない茂原のカートなんですが、東で開催されるイコール全日本閉鎖ということで、その閉鎖レースはいろいろと実況をさせていただいているのですが、幼いに関しましてはそこで、参戦をしてきたという記憶が私の中にはですね、非常に薄い。
ただですね、西コースで行われているこの茂原のレースにはしっかりと参戦をしてランキングトップを取っているということで、幼いにとってはそれが西コースだろうが東コースだろうが変わりなくやはり腕は持っているということなんでしょうね。テールツーローズになり始めたのが今2コーナーをクリアしてきます。変わったでしょうか、どうでしょうか。3番手4番手の方、おーっと、もう譲らない譲らない、角と、そして中田のバトルになっております。その中田、島見さん、中田がインサイド飛び込んだヘリポートコーナー、3番手争いが大きく入れ替わっていく。さらに角はクロスを取る、角和彦3番手に戻ります。さあこれでですね、前からは少し差が開きました。わあ、さらに中田8コーナーで入った、立ち上がりで角がまたクロス、最終コーナーに対しては角がインサイドを取っていく、島見がついていきたい、島見ついていきたい、最終コーナーからどうか、角、島見、そしてインサイドにはカーナンバー6番も上がってきました平松、ここはついてきた、しかし1コーナーで島見が戻す、シーソーバトルが続いています。3番手争いです。7周終了、8周目、残り周回数は5周、デッドヒートどうなるか、S 字のところではまた角でもラインがちょっと苦しいか、島見が後ろから近づいてくる、その後ろから西田、あっと接触、中田と、これはもう一人は誰でしょうか、接触をしてしまいました、ヘリポート、少しドロップをしてしまいました。あ、これを真由澄ですかね、ドロップをしてしまっています。さあトップは山中、もう悠々ですね。2番手に押さない、3番手争いは三つどもえが続いている。さあ西宮も上がってきた、どうだ、島津の後ろに西宮が上がって、そのまま2コーナーインサイドをキープしていきます。そのここからいつもクロスを取って3コーナー滑り込んでくるんですが、ここでは動きません。幼いの後ろでヘリポートコーナー、三つどもえの戦い、西宮がインサイド、角も引っ取ってきた、島津はアウト側から立ち上がっていく、そのままインナーをキープ、角はもうクロス取りにスイッチしているようなラインでしたけれども、ここでは動きません。後ろからは山内がじわじわと近づいてきました。その後ろにいるのは最強ですかね。そして少し離れまして中田という形になっています。1コーナーでも変わっていく、バトルが激しくなってきた、残り周回数3周です。トップ2は完全に独走、3番手は西宮と、ランキング上位のドライバーが出てきました。4番手角、5番手島見は後ろ、山内にピタッと疲れて、山内しかしながら8コーナーのところでのアプローチはなさそうです。さあこの山内は最終コーナー手前のところで一番飛び込んでいきました。ワンポジションのアップ、5番手に上がります。6番手島見、前のゼッケンからベラベラ剥がれてるんですけど、そのゼッケンベラベラ剥がれた後ろから体を倒し込んで狙っていきました。島見1コーナーから2コーナーのところでポジションを上げまして、5番手に浮上です。6番手にはもう一度中田が上がってきて、しまったインナーは飛び込んでいくけれども、これはダメ。さあこれで5番手以降の争いが7台という形になりました。トップは独走、2番手も単独、3番手4番手少し離れて西宮と角、5番手争いが7台のバトルとなりました。まもなくファイナルラップです。さあホームストレート、ここで息を吹き返してきたかのように荻野が仕掛けていく。4番手スタートから一旦ドロップをしておりました荻野和久ですが、じわじわと上げてきまして、前がバトルをしているのも手伝ってですね、この5番手争いの中中盤まで上がってまいりました。トップ山中は後ろに大きな差をつけています。3番手4番手は最後近づいてきましたが、入れ替わりはなさそう。さあ5番手争いですが、中田が遠赤を使いながら島見の後ろを伺っ
で、またチェッカーのフラッグが振られています。芝見の後ろの中田、最後は仕掛けられず、その後ろには荻野、そして斉藤が最後上げてきましたね。斉藤、さらには山中上がってきております。